下地っていう、これもうめっちゃ難しいね、光が。これこれなんかね、ちょっと集合体恐怖症の方には申し訳ないんだけど、これめっちゃいい。これを使って化粧下地したら、その次にはこのケイトさんのリキッドファンデーションをして、それを絶対毎回このスポンジ、ごめん光るんだけど、この100均のスポンジなんだけど、こういう形の、まあ三角なんだけど、三角の形のスポンジが、ひなてぃさんこんばんち、こんばんち、主権さんありがとうございます。スプラッシュライム色担当高竹香音です、よろしくお願いします。今はメイクの話してました。でこのあのなんだスポンジをちょっと水で濡らして、あのピピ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 ってやって、チュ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 ってしてました。したファンデーションします。広島のたくさんありがとうございます。はじめまして、はじめまして、こんばんは、以前から知っておりますよ、ありがとうございます。うちの矢野神楽団で会ってますか、ちょっとごめんなさい、ちょっと漢字があの苦手で、神楽団がバス祭りに出とるよね。あ、そう、以前バス祭りとかでお会いしたことがあるんですかね。バス祭りは2年前ぐらいまではあのスプラッシュであのお世話になっておりました。ありがとうございました。あやさん、にょんこんばんは、こんばんは、ただいま運転中、ブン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 。お、かなやさやか、お、こんにちは、やっほー、さあちゃんかな、合ってるかな、さあちゃんありがとう。でファンデーションしたら、次これあの某先生にもらったケイトのフェイスパウダー、安野神楽団かな、すみません、安野神楽団さんですね。でこれをあのブラシで、毎回この100均のブラシなんだけど、100均のブラシでつけて顔にパパパパパパって全部やったら、マスクのこの擦れるのが、あの摩擦が少なくなって、ファンデーション落ちがなくなりましたね。はい。でそっからアイシャドウ、あ、まず眉毛を、これ100均の眉毛ですね。まあ枠描くとしたらこれですね。さあちゃん久し、元気、久しぶりだ、久しぶりだ。これで眉毛を描きます。今日ちょっとね失敗した気がする。で眉ブローをして、これケイトさん、ケイト愛用者なんよ、うち。でこっからこの100均のアイシャドウ、めっちゃここ使ってるのバレるよね。そう、ここの色をバーって全部に塗るんよ。上と下塗って、でここと、ここをミックスさせて、この目尻の方にだけこうくるくる回しながら乗せてって、最後にこうやるのが、まあ、ちょっとやってみると、こことここを取って、こうやって取って、こうくるくるさせながら、最後にこっち目尻側からピシッピシッピシッ、スヌーだよ、え、今出とらんの、スプラッシュは今出てないです。こうやってこうやって内側にシャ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 ってしてます。でしたらグラデができるんですよ。で二重がめっちゃはっきりさせたい方は、二重ラインをめっちゃこうやって濃く描いたらめっちゃいいと思います。でこれもアイシャドウ終わりなんよ。かの今までこの目の下をめっちゃなめくじみたいにめっちゃ白くするのが命だったんだけど、かのの中でもうその命を捨てて、その考えを捨てて、あれしましたね、普通にもう目の下も高校卒業してくらいかな、から目の下も同じ、上と同じアイシャドウの色をのせるようにしました。でもうこっから普通にもうアイラインで、ここにもともとほくろあるんだけど、ファンデーションしたら消えるけん、ここにテンテテンテしたら、次はこっちをちょっとだけ乾かすので、これを乾かしてる間にこのダブルライン、ケイトさんのダブルラインで
こ涙袋を少し描くんですね。わかるかな、ちょっとこっち描いてみると、これさっきより濃くなったと思うんだけど、こういう感じでやりまして、もう一回眉毛描く、眉ブロー、眉ブローが出てくる、アイブローパウダーが出てくるんですけど、次はここの、ちょっとごめんなさいね、この目の際を、目尻の際とまっすぐ向いた時の黒目の真ん中ら辺まで塗ると目が少し大きく見えるので、それはやった方がいい。で今日はですけど、初挑戦で100均って何でも売ってあるの、すごいすごいよね、マジで値段以上だと思う。コペルニクス的展開ってやつだな。どういうこと、どういうこと、どういうこと。ケイトさん存じ上げないけど有名な、そうですね、ケイトさんは結構なんて言ったらいいかな、王道のメイク、あのメイクブランド、メイクなんて言ったらいいんだろう、メイク用品ブランドですね。広島のタクさん、タクちゃん、手伝いについてよく行けるらしい。へー、なるほど。ゆうちさんこんばんは、こんばんは、初めまして、ありがとうございます。初見って出とるけんね、初見さんありがとうございます。すっごい簡単に言うと180度考えを変えることですな。なるほど。ケイトで言えば金棒、金棒だっけ、あここにあった、金棒だっけ、ちょっと書いてないわ、入ってないんだけど、今日は初めての試みということで、あのここのアイホールの真ん中、本当に黒目の真ん中のとこだけ、あのまた出てきます、 3CE さんのこのギラギラのアイシャドウ、これアイシャドウになるんですけど、いつもこれを目の下に塗ってたんですけど、今回はちょちょちょってこのアイホールの真ん中だけに塗って、さっきのスポンジでちょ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 ってやったらこんな感じね。ちょっとごめんなさいね、アイシャドウとかこんな感じにできました。でビューラーをして、ビューラーして、最近眉マスカラをゲットしたので、このケイトさんの眉マスカラをして、これはリリからもらった、ダンバラ家か、ダンバラ家からもらった、あの発表会お疲れ様みたいなやつのマスカラです。でまあリップは、リップは今日はシャネルのこのマットっぽいやつですねを使いました。キラキラ可愛い、ありがとう、やってみてぜひ。ダンバラ家、そうダンバラ家、ケイトって CM でよく見る、あそう、黒木メイサさんが CM でやっている、あのなんて言ったらいい、あの化粧品です。リップ塗るなやって話よね、すいません。あこれオレンジ系リップこれはねめっちゃ安いの、セザンヌさん、300円400円ぐらいのリップです。ちょっとオレンジ系メイクになったでしょ、色合いが変わったでしょ。ということでメイク配信は終わりました。ノーメイク派なのでメイクしません、ぜひぜひぜひ。あでも日焼け止めは塗っとった方がいいらしいよ、年がら年中、年がら年中、年がら年中。カノンのメイク講座で勉強してメイクやめます、よ頑張ろう一緒に女子力上げてこん。ちょっとすいません、はい、こちらコカ・コーラを飲ませていただきたいと思います。あうまコーラ、これほど美味しいとは。あそう、知っとるみんな、これいい時のネタが来たわ、これ今の時期にしかない、これラベルを剥がして、あー危ない危ない、壊すとこだった。この中にあるテープ、テープを引っ張った、あれあもうちょっとはもうちょっとしていいんじゃん、こっちできた。これをここにあるテープを引っ張ると、いくよ、
じゃじゃーん、リボンができましたっていうことで、リボンができるんですよ。皆さん知ってました？何か、じゃじゃん、何かミーナみたいな。ミーナ？だってミーナお友持ちだもんお友持ちだもん。メイク道具プレゼントしたいと思うけど、わからないからプレゼントできないわ。え、なんかあのスプラメンバーにじゃなくて、普通に女性にプレゼントしたらいいと思うのはクリオっていうあのメイク、まあやっぱり韓国とか韓国系になっちゃうんですけど、クリオっていうブランドのブランドメイクブランドのあのアイシャドウパレットがやっぱりおすすめですよ。とかあとは 3CE っていうあのさっきカナが見せたこの三角の 3CE ってやつのブランドはもう誰からど、あのどのものをあげても喜ぶと思います。女性は絶対に喜ぶよ。だからよかったら皆さん、そうクリスマスの時期なんだから皆さん女性にプレゼントしなよしなよ。クリオのことか、クリオのことか、なるほど。メモメモ、ぜひメモメモしてください。クリオのアイシャドウ好きうちね、クリオのアイシャドウはゲットしてないんですよ。100均で今満足中米田をもっとイケイケキャラにするとカノになる。え、ほんまミーナの方がイケイケじゃないかそう、リボンのコーラ、ごめん時差のコメントで0キロカロリーだ。え、うちね、ゼロより普通の方が好きなんだけど、まあゼロがあったけん飲みました。なるほど、メモメモ。ふと見てあげる相手がおらんことに気づく。 Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god。 私最近キャンメイクのブラウン系のアイシャドウを愛用してる。あ、キャンメイクもいいよね。あずみもキャンメイクとかだった気がする。日本への貢ぎ物へのシクソ、分からんけど分からんけど、あのカノンじゃないよ言っとくけど、カノンにくださいって言ってるわけじゃないよ。あの世の中にはね、たくさんいろんな人がいるわけでございますよ。いろんなことがあのいらっしゃるわけで、あのその中でもあのメイクとか大好き、もう女性って基本メイク物もらったら嬉しいんですよ。だからあの、あ、最速ね、あ、最速、なるほどあの何なんて言ったらいい、あの女性にあげて嬉しいもの、あ、そう、めっちゃ悩むんだったらシャネルとかいいよ。シャネル、王道シャネル、イエス、あずみみよんかいキャンメイク使って使っとるよね。ミーナよりカノンの方が賢い。まあ実はね、ちょっとだからカノンの家に大量のコスメが届いてくるフラグが、なんでやねんなんでやねん、カノンちみんな知らんやろて。カノンちゃんこんばんは。あ、MM さんありがとう。ゆゆゆゆそう、今日はやっぱりみんなカラーティーとか着ると思うんですけど、私はこのレモンを着ました。やっぱりカノンといったらレモンかなと思ってレモン着ました。まあ久しぶりにね、皆さん見に来てくださったということなので、自己紹介していきたいと思います。はい、スプラッシュライム色担当、高竹かのんと申します。よろしくお願いします。で、ツイッターはこれなんだったっけ、忘れたけど、かのん、かにょん、kanyon アンダー2002031に、ここね、2002年3月12日生まれ事件、こうなっとるんよ。みんなね、覚えててねレモン待ち、なんでその他、インスタとかTikTok やってるので、よかったら皆さん高竹かのんで全て調べてください。あ、漢字は高いに竹に香るに夢です。よろしくお願いします。アットマーク、それ名前出てこんかった。会社の行事でサッカー行くけど、丸ごとアッシュには間に合ったことがない。あら、丸ごとアッシュは1回しかしたことないので、どんまいですね。ワコレモン改めカニョンレモンか、どうなんやろ。え、カノンね、あれなんよね、いろんなねレモンの服とか最近また集めおるけん、またいつか見せれるようになったら見せますね。ミーナもそんなカラフルなやつ着てなかったっけ。ティモニョンさん、カニョンちゃんどうした、
かんミーナはねこれのねなんだったっけな、ミーナ、ミーナ目玉焼きじゃない？これミーナと同じユニットの時に来たやつよ。レモンはチーあ、あとエチュード、あ、エチュードハウスもいいよね、アイシャドウパレット。リオちゃんとそれ、おお。アキネーターやったらしっかり写真付きでカノン、え、マジで？マジ？え、めっちゃ嬉しい。ちょ、カノンも後でちょっとアキネーターやろうやろう。ショールーム配信久しぶり、そうよ久しぶり。テトさん早口言葉の高竹カノン、え、言えるよ。え、何回言えばいい？5回3回みんな決めて、3か5決めてください。わこちゃんからレモンの被り物を借りてきて、晴れいや、あれはね伝統的なあれあれでけんね。ドゥー来た、そう、あずみおってくれたらしい。 Thank you Thank you。 おー、めちゃくちゃ嬉しいですね。皆さん見に来てくれてありがとう。呼んだだけ、呼んだだけ、何回かい。ミーナは渡辺直美さんのブランドの服、あ、これプニューズ、プニューズ、え、これもよ、これもプニューズよ。これの、お、わこ、かなちゃんありがとう。じゃあ7でなんでやね言えなかったらやばいじゃん、ほんまそれかのんはこれの長袖長ズボン、これ長袖は前から持ってたやつで、長ズボン、なんだっけ、短パン、半ん、あ、半ズボン半袖持っとって、これがもうコンプリしとって、このレモンのねやつはコンプしとって、あとはあれ、レモンの、買ったシャツじゃないんだけど、そういうシャツ系のやつですね。これカンガルーの服めっちゃ好き。おお、インスタライブとはやっぱり雰囲気が違って真面目な配信だったら、そりゃそうよそりゃそうよ。あとバンズも、おお、サッカーの前のアッシュステージすら間に合ったことない。ドンマイです。じいちゃんの名前の方が確かに、でもカノとそんな変わらんくない？ K から始まる K さん。レモンコンプ完了してない、しとるよ。イエーイ、着火しコンプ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 。ちょちょちょ、ちょっと久しぶりに今度からさ、なんかさ、週1とまではいかんけどさ、月1程度ぐらいでさ、ショールームやっぱりやろっかで、なんか浸り中。インスタでは不真面目なのか、カノンさん、いや不真面目っていうか、普通にあの話、普通の話をしてますね。カノンちゃんどんな服が好きな、カノンどんな服が好き、どんな服が好き、どんな服が好きね、ママ今 LINE してきたの言うよなんか、あ、ママナンが食べたい、ナンナンナンが食べたいな。あれですよ、なんかジーパン系が今ほんまに多くて、今ジーパンとかなんで、ジーパンとかに合わせるなんか上はダボット系とか、なんかいろいろあるんですけどね、好きなの。まあいろいろ来ますね。最近カノン見た気がするんだけど、インスタライブ見てたから、多分そう、今も十分普通の話だと。確かに週1でも少ないんですけど、え、マジなんなん、え、どういうこと、え、どういうこと、どういうこと、え、普通にナンが食べたい、ナン、カレーにあるナンが食べたい、なんだと。おい、ゆいころさんも乗っちゃダメだぞまさか食べたいものリクエスト配信となった。鍋やだ、鍋やだ、いつも鍋、みんなどう思う、なんだっけ、なんだっけ、カノン、なんだけで食べれる、え、後でコンビニじゃない、後でスーパー行こう、後でスーパー行くから、ママ
そうな、みんなしてさ、なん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 て、今日ねお昼に、お大輔さん、おありがとう、贅沢言わない、だってさ、この魚好きじゃないのにさ、好きじゃないっていうか苦手なんや、あの生臭い匂いがちょっと苦手で、前昔から、あのブリとかは、ブリとイカは食べれるんだけど、他はあのちょっと難あれ事件あの苦手じゃけん、食べれんことはないんよ、食べれんことはないんだけど、ちょっと苦手じゃけん、あのあれなんですよ、あの魚苦手なんですよ。昨日タイ食べてました、じゃけタイは食べれるんだって。何鍋の予定なん、ママに聞いてママに聞いて、やだー、また鍋、この前インスタでカキは食べれるんよ、じゃけカキとか、あのね、なんて言ったらいいんじゃろう、ちょっと区別が難しいんだけど、あの青魚とかもうちょっと苦手、サンマはいける、ステンレスホールな、ワッツワッツワッツ、それは食べたい。もうみんなダジャレダジャレダジャレ言いすぎよ。あー、あれなら食べる、キムチ鍋なら食べるわ。貝類は大丈夫、あれはダメ、サザエとかアサリ、あれはいける、アサリとカキはいける。ニョンさんは寿司屋に行けない人なんだ、行く行く行く、寿司屋は行くよ、寿司屋行ってひたすらエビ食べる人普通のゆでエビみたいなやつ食べる人、やばい充電がない、充電して。白身魚、白身魚はギリいけるんかな。自分は嫌なら外食するスタイル、全然いいんだけど、全然してもいいんだけど、和光の牡蠣は毎年お世話になってますね、釣ってきてもらったのは食べてますね、よく家に魚届く、違う、ママが食べるの、ママが食べるの、寿司屋行ってうどん食べる人やる、うどん食べん、ラーメン大好き。こんばんは、こんばんは、マー君さん、ありがとう。15日に大手町に午後から、そう見た、びっくりした、うーいやー、安則さん、あ、初見さんありがとうございます。塩ちゃんことか美味しい、おー、つみれとか白菜とか、うちね鍋ね、変わった人間なんよ多分、あのさ、キャベツが大好きなんよ、キャベツが、あ、もう一玉とか余裕でなくなりますよ、ほんと。鍋を食べよう、あのサワラ食べたかった、どのサワラ、どうしよう、今日もメイク決まってますね、可愛いよ、ありがとう、どうしよう、今日みんな聞いてほしい、カノンがなんでこんなにナンが食べたいかって言ったら、まあ、今普通にナンブームが来とって、カノンの中に、いや普通に鍋は好きな、あ、鍋じゃない、ナンが大好きなんよ、普通になんかカレー屋に行く、カレー屋に行ってもなんか何、米派じゃなくてナン派なんですよ、そうだから白菜じゃなくてキャベツな、そうキャベツなの、キャベツ一玉持ったやろ、持ってないよ、ほんまにキャベツ一玉食べるよ普通に。カノンちゃん、それは鍋になるよ、ママにも魚めっちゃもらってたもん、そうなんよ、なんだって、そうなんだ、なん鍋にしたら、キャベツか鮮やかである、塩昆布まぶしてあるキャベツが美味しいです、あ、それね、ママがよく作っとるサランマサライコーズもうやないか、どういうこと、普通にあのね、あのナンが大好きで、前から昔からね、であのスーパーとかに売っとるナン2枚入りとか200円ぐらいで買えるんだけど、100何本とかで買えるんだけど、200円あったら お釣り返ってくるんだけど、普通にそれをこの前の土日に買っ、いやあれじゃん、あの日曜日に買って帰って、あの月曜日に食べたんですよ、もう短時間の間に2枚食べてしまって、ほんまちっちゃいよこれぐらいの、これぐらいのね、
なんがあって食べたら、なんだ、そうまたハマって、今日のお昼もね、まあ、仕事行ってたんですけど、仕事行ってご飯食べる時に何ナンを買って帰ろうと思って近くのスーパーに行ったんですよね、一番近いスーパーに。したらさ、なくて、みたいな、もうピザしか売ってないんよね。ピザ売っとるんだったらナンも売ってやみたいな。ナンの生地は基本ピザの近くに売っとるけんあるかなと思ってずっと探しとってもなくて、チキショーってなって、普通にへこんで帰ってご飯食べて仕事戻ってって感じで今なんですけど、普通になんか食べたい。たまには肉鍋がしたいとリクエストしたらいいよ。じゃカノンチの鍋って魚と肉が入っとって、なんか魚カノン苦手じゃけ肉が入っとったりとかするんじゃけど、基本肉が入っとっても肉 1,2 切れでいいんよカノン。なんて言ったらいい、ずっと基本野菜キャベツしか食べてなくて。なんて言えばサンフレの屋台のインドカレー屋さんはまだ出とるんかな。今はないですね、今はないんですけど、カノンがなんなん言うけん食べたくなってきた。じゃろうじゃろうカノンも食べたいんよ。リオ今度カレー屋さん行こうカレー屋さん行こう。日本仕事してるん、仕事まあ一応しとるかな、一応業務用スーパー行ったらやる。そうなんよね。ピエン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 。苦が全く食べれなかった岩田千尋さんを思い出した。食べれんことはないんよ、少しは食べれるんよ。行く、ほんまに行こう。ほんまに言ったけんね。やった決まりね、長尾さんとデート決まりました、イエーイ。海外で食べたな美味しかったチーズナン。うちね、プレーンのナンが好きなんよ。今からナン買おうかな。みんなやっぱりナン食べたいじゃろ。前カレー屋さんがあるらしいな、ココイチ、イエーイイエーイイエーイ。皆さんいいでしょ、羨ましいでしょ。車で行ってきたらいいやん、リオ行くなら行く。いや混んでいい、ママ車だけ後で貸してってほんまに何が食べたい、何は食べたい、何は食べたい。すいませんね、ちょっと今何が食べたい、高竹カノンでございます。はい、ということでね、皆さんさ、今何時、まだ38分しか経っとらん。待って、カノン何時から始めた、6時から始めたよね。ももカノンちゃんありがとう。ももノリよって岡田あずみさんになり損ねた長尾さんですか。どういうこと、どういうことちげえよ、カナックってお店。なんのあ、なるほど、少しこけたな、おしえ、それわかる。なんか空洞があるのが好きなんよね。おちゃんさんこんばんは、こんばんは、ありがとうございます。サンフレから、あら、配信見てないな。何の配信。うちね、基本的にメンバーのやつが見れなくて、時間的にも。どうも岡田あずみさんになりかねた名古屋です。なるほど、何が食べたい高竹かの。そうなんよ、何が食べたいんよ、一瞬もうめっちゃ食べた、めっちゃ食べたいよ。あとでちょっともう一つのスーパーに行ってみようかな。許可出してください、ママいいですよって言うてください。ってことはソーダとソーダの違いが分からんか、あずみの配信よ。分からん、何度恋しいよ、モスバーガーに。なるほどインドカレーさんやっていくかな。行きたい、めっちゃ行きたい。あずみクイズはちょっと分からん、わしも分からんって、なんでやねん、みんなして分からんのかい。ということでですね、ニョンクイズとかやったら難しい。じゃあちょっとネタにするね。じゃあニョンクイズね。いた、かかと打った。許可下りなかったら軽トラで爆走してあるぞって言ってあげましょう。いやいや、じゃあショールームネタとしてなんだっけ、ニョンクイズ。だいたい何問ぐらいしたらいい？ 5？
美味しいなんのカレー屋さん。うちはねあれないよね。うちはなんて言ったらいい、あんまりカレー屋さん行かんのよね。基本カレーが多分好きじゃないかな、うちの家の人たちは。何問ならぬ4問か。じゃあ大体5問ぐらいで考えてきますね。5問程度って書いとこう。ルーは18もあった。マジ？じゃあ5から20問ぐらいにしとくわ。OK。 5から20って書いてきますね。 OK。 カノンが生まれた時の体重はとか、今言うてもうたやん。問題知らんのんだけど、うち初級6問中、ああそういうこと、なるほど。うちそうなんじゃ、知らな。うち今晩のカレーいいな、カレー食べたい。なんと一緒に何も食べんの、何の時に。基本食べんかの、何だけでいい、十分って感じ。4択問題で3を2回書かないように、あずみは書いた。どういうこと。ああそういうことね。今から丸亀製麺、いいな、丸亀製麺行きたい。丸亀いいな、カノも丸亀行きたい。丸亀のね、あのね、ぶっかけかな、山かけで温玉トッピングする。どれでも山かけに温玉トッピングよ。小麦粉食べたら、やだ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 、焼きたいじゃん。あそういうことね、何もつけないのバターとか。スーパーに売ってるのはつけんけど、あのカレー屋さんとかに行ってナンのやつは、あのプレーンのナンを食べますね。なんだっけって、白米だけ食べてるようなもんでしょ。カノン基本は白米だけでもいける人間なんですよ。おかずがなくても白米だけでいいんですよ。ナンがいいとかうどんがいいとかちょっとわからない。じゃあご飯ね。丸亀わかるよ。くれ、もうみんなしてなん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 言わんといてや、言わんといて。丸亀製麺で釜揚げうどんの半額だから、いいね。わあみんなしてから安上がりの女。ちょいちょいちょい、テッドさんそんなこと言っちゃダメでしょ。じゃあちょっとね、久しぶりにカラオケ配信しようかなって思ってて、曲は何曲か持ってきてるので、歌いますね、歌いますね、歌えるのはいきますね。あごめん、手を普通に隠してもうたな。いやエリアさんごめんね、ちょっとガサガサ言ったら申し訳ない。毎月1日はそうなんじゃ、デートインザスタジアムでなる、デートインザうどんや。どういうこと、みんなお腹空いてきたよね。カノンもお腹空いたんご。今日から3食白米だけ、いけんこともないと思う。小麦粉関連の食品。ほんまそれ、ほんまそれ、みんなしてから。ほんとねえ、どうやってやるんか忘れた。あカラオケ、あめっちゃブレる、めっちゃブレる。おマニマニって入ったかな。あ待って見てみるね。ないないや、どうとこ走るよハム太郎。じゃあまずまずはですね、ヒッピーさんの気に入り、おありがとうございます。まずはこの曲を聴いてください。これ聞こえるかな。はい、この曲は私がこの前サンフレッチェ広島のお祭り広場の2回目のステージで歌わせていただいた曲です。皆さんよかったらチェックしてみてください。じゃーん。
諦める諦めない、決めるの自分、広げてもいないんじゃないその地図、失敗を顧みずも追えば追うほど輝きます、夢でも夢じゃない、追いかけるのもたやすいことじゃない、しかしやってもないのに朽ちるばかり、実は夢追いかけたいのに、口癖のように誘導せ、物事暗く悪い方へ、そう思うのはむしろ簡単、早いよ自分見切る判断、そんなアンサー、つまりネガティブ思考、捨てて今日から前向きに行こう、絶えず聞こう胸の奥、聞こえるだろう力強い詩が、ノックノック、やれるやれるまだやれる、心の底で力を貯める、そうして叶えるよ君の人生、費やした時間を称える、負けたら終わりじゃなくて、やめたら終わりなんだよね、 Hey、 どんな夢でも叶える魔法、それは続けること、苦しみ悲しみ、その先見える光、自分の道ずっとずっとコンティニュー、2番いきますよ、君はまだ自分の可能性試してないんだ、 You know say、 せっかく生まれてきたならもう少し頑張ってみな、時にバカにするやつもいるだろう、ならば見せてやれ悔し涙を、そして笑え、むしろチャンス言ってやりなよ、そいつにサンキュー、泣いた後でも問題ない、かっこいいじゃん、隠すのもったいない、顔を上げて毅然とした態度で最高の大声、できないからやらないんじゃない、できないからこそやるんじゃないの、かっこ悪くてもやってみようわよ、君が思うより君は強いんだよ、お、いい曲だ、ありがとう、カノンカノンカノン、ありがとう、タオル抱えたくなるや、皆さんこの中でぜひやってください、泣こうぜ勝つか負けるかじゃなくて、もうやるかやらないかのようね、どんな夢でも叶える魔法、諦めないこと、前向き胸張り、一歩一歩踏み出し、自分の道ずっとずっとコンティニュー、負けたら終わりじゃなくて、やめたら終わりなんだよね、まだやりよりやりよりよ、素晴らしい素晴らしい、ありがとう、皆さんなんかどういう曲聴きたいとかありますか、ちょっとガサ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 言ってたらごめん、この前のインスタの、そうですイヤホンの書き方が、あーたんが真っ先にうるうる来てた、私もうるうるしとったよ、炎が聴きたい、炎じゃ練習しとくね、カノのコンティニューありがとう、カノが歌ってくれた、嬉しい、それねスプラメンバーも何人か言ってくれとってからめっちゃ嬉しい、ちょっと炎練習しとくね、じゃあ輝く私で、うち歌うとこ少ないけさ、それ歌詞わからんのよね、いさ練習してきますね、少しはいける気がするんだけど、 T さんに捧げる、あ、君に捧げる応援歌あるんかな、ちょっといろいろ懐かしい曲とかも持ってきてるので、
あ、じゃあ分かった、カノンバージョンのあれを聞かせてあげますよ。カノンバージョンのあれを聞かせてあげます。あるかな、あるかな、あるんかな、あ、ないわ。じゃあこれを歌いますね、特別に。いや、ちょっとカノンバージョンが歌えなかったので。あ、そうそう、ホムラホムラ、普通にホムって読んでしまって、そうなんだよ、普通に読んでしまうよね。歌えるんだけど一応ここでピッて重ねるんか、手をかざすところ、あ、そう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 、手を重ねってとこと、あとは2番サビかな、和子とかぶせで歌ってますよ。あ、コーラ美味しい。エクセレント、センキュー。どの歌にしよう。あ、あれ行きましょう。みんながもう一回盛り上がってほしいけん、あの曲にしますね。もう54分じゃん。どうしよう。これ行きましょう。ニョンが、ニョンってダンスで注目されてるけど、頭じゃなくて、嬉しい。水分補給コーラなんて、もうこれでしょ。これはもうマイコの歌と言ってもいいんじゃないですか。これ歌わせていただきます。とどろくらい雷吹きすさぶ雨も突き抜けてゆく登り竜の予想、喉を震わせ届ける。 My heart goes 膝とかも早くくどくに笑って窒息すぜ。あなたの心の逃走犯の班長になりたい。あなたが来るまで待ってたい。目が合った時にほらそっと頬くれたら始まる。騒げ叫べ踊れ歌え命燃やせサドンデス。目指せ探せ進め掴め作業の範囲になるんです。騒げ叫べ踊れ歌え命燃やせサドンデス。この曲のサビに関しては私がピーナス。ちょっと
ちょっとそこは私のパートでしょ。 いやいや私でしょ。いや違うよ、私。待って待って、喧嘩しないで、ここはダンサーなんですね。みんなさっきのよ、サドンです。あ、ほんまありがとう。また一回やりたいよね。エビ中です。そうです、マイクが大好きなエビ中。うわぁ、小学生のこと。あ、おばあちゃん腰が痛くか。うん、さっきケータリングで食べたエビチリの芋タレが、ここはモモだね。辛いもの激辛だみたい。かゆー、太ももがかゆーすぎる。わかる、そこ忘れた。あ、ここかの、そのまんま。あ、特に理由はないけど、ただ単にしんどい。ここもうそのまま残り4名。私を助けなければアイアイがヴィーナスだったのに。私立恵比寿中学にヴィーナスは必要ないわ。そうよ、私たちは全員横一列、同じ歩幅で歩んできたじゃない。楽しかったことも嬉しかったことも一緒に喜び合った。辛い時も苦しい時も一緒に乗り越えてきた。最後のサビもみんなで一緒に歌おう。うん、立ち上がれスプラーシって言った気がする。マシンソミの戦力エンターテインメント、見ていたこれが私たちだ。皆さん盛り上がってくれてありがとうございました。高竹新喜劇、んーなぜでしょうか。んーなぜでしょうか。いい声じゃ、ありがとう。うま、ありがとうございます。そんなことないです。ちょっとあれ裏返したけん、じゃあっていうのあれなんですけど、半までにします。ちょっとキリが悪いので。キリが悪い。うちが悪くしたんか。パチパチありがとうございます。半まで、7時半までさせていただきます。卒業コンサートは去年の今頃だったなとか、今頃。そうなんよ、懐かしい曲。そう、舞子が卒業してもう1年も経つって考えたらね、大変ですね。吉本坂 3期生で待ってるぞ。なおが先輩なのやだ、なおが先輩なのやだ。伝えとってもいいよ、なおが先輩なの嫌だって。全然 OK、 全然 OK。 ここにね、カノンメモを持ってきてて、歌える曲を。あの頃はコロナだけ気にせずに騒げたい。そうなんですよね、今は。じゃあさ、皆さんが好きかは分かんないですけど、歌いたいなって少し伝えてきます。え、別に伝えんでもいいよ、無理して伝えんでもいいよ。ちょっとこの歌を歌います。
節外れの歌なんじゃけどね、気にせんといて。